今日は3連単3万円超えの高配当で始まりましたシリーズ4日目の小島解説72周年記念。睡眠場続いて第2レース予選競争の開始です。1号艇には高田光、2号艇には森谷美穂、3号艇には佐々木寛太、4号艇村岡健人、5号艇稲田浩二、6号艇岡崎康弘、以上6選手の対戦です。横一線のピット離れから6号艇岡崎前付けです。スタート展示では3コースでしたが、本番3号艇佐々木が枠を称したことで1二3六ダッシュが4号という体型で固まったようです。ここは女子レーサー2名が飲水期です。インには1号艇の高田、そして人気の中心2号艇地元森谷は2コースとなって、センター3コース3号艇の佐々木、4コース角受けです。6号艇の岡崎となりました。そして本番も5コースの角1選択4号艇地元の村岡で、最アウト5号艇の稲田。進入スタイルはスローが4艇、かましが2艇。スタートまで残り間もなく10秒前。第2レースは予選競争です。インコースから1番、2番、3番、6番、アウト4番、5番です。今スタートました。4コースの第3、6号艇の岡崎、5コースか4号艇村岡、白い茶枠2号艇でいく、2号艇の森谷ですか、インから先生握っていく、1号艇の高田、差し構え2号艇の森谷、間割ろうと3号艇の佐々木、切り込んで6号艇岡崎、4号艇の村岡、5号艇の稲田向こう面です。2号艇6号艇の接戦はスッと出る、2号艇地元の森谷、2番手もう少し6号艇の岡崎、3番手に残る4艇構成で一緒にマークの世界スタートをするぞ。抑え込んだ2号艇森谷、手引いた6号艇岡崎、後方から握った4号艇の村岡で打ち込んで3号艇5号艇1号艇ホームユース、センター安全圏は2号艇地元のモリアで、2番手6号艇岡崎で、前の2人は2六体系、注目は3番手一定修正4号艇の村岡、すぐ後ろから3号艇の佐々木、5号艇稲田、1号艇の高田、レースは西原石コーナー、接近5号艇の稲田、4号艇の村岡握り込む、さあそは3号艇の佐々木カンタバックストレッチ、3番手アウトコースを通って4号艇の村岡、上段級は2番6番4番、しかし近接区は3号艇の佐々木、1号艇の高田、5号艇の稲田、レースは2種類マークの旋回です。3番手振り切りたい4号艇の村岡、後方から来る1号艇3号艇後方で競り合った、3番手は4号艇地元の村岡健人、上段級は2番6番4番、レースは残り1種の攻防となった。どうぞまずはおかけになってください。お疲れ様です。はい、勝ちました選手にはこちらの T シャツプレゼントしております。ぜひ来ていただきたいと思います。もうすごい数の方が、後ろの方はもう見えないぐらいの山盛り人が来ていただいております。ねえ、お気持ちいかがですか。はい、いや、ここに来れて本当嬉しいですし、はいはい、パワーたくさんもらえてます。そうです、ありがとうございます、はい、さあそれではまずはレースを振り返っていきましょう。進入本番は1二36ダッシュ4号の並びになりました。森谷選手2コースからです。はい、前付け艇もいましたけれども、お越し位置はいかがでしたか。お越し位置は特訓でしてたところからだったので、はいはい、思い切っていきました。はい、展示が大きなフライングでした、うん、本番0台後半になったようです。はい、はい、勘通りいけましたか。そうですね、はい、思い切っていけたので、はい、1マーク刺していきました、はい、手応えどうでしたか。ちょっと単マーク漏らしてしまったので、ちょっと、はい、岡崎さんに刺されてしまってたんですけど、はい、船足のおかげでなんとか前に行ってくれました。はい、船足のおかげでというのは、うん、早い段階で船足に関してはいいなと思える状況だったんですか。いや、ちょっと不確かなところはあったんですけど、昨日の後半レースで本当にいいことが分かったので、はい、はい、船足にとって言えば、はい、自信持ってレースに行ける感じかなと思います。はい、初日ドリームインタビューがあって、その中では前走者の転覆を、うん、整備調整点検もいろいろしながらということでしたが、はいはい、最初はじゃああまりいい手応えじゃなかったところから、昨日あたりから兆しが見えて。そうですね、はい、プロペラが少しずつ合ってきたのかなと思います。そうですか、はいはい、今特徴はどんな風に捉えてますか。本当にバランスが取れていいと思います。そうですか、はい、うん、そして今の勝利によって手元の計算ですがポイント 7.17 で予選を終了いたしました。はい、いいポイントですね。そうですね、はい、ドリームにも乗せていただいてたので、はい、はい、準優には絶対乗らないといけないなと思って、
はい、間に合ってよかったです。そうですか、はい、そしてファンの皆様の期待はこちらのステージでより一層感じられましたか？そうですね、本当1号艇でダメだったんですけど、はい、今日日曜日でたくさんお客さん来ていただいて、はい、より一層気合い入りました。そうですか、はいはい、さあそれではファンの皆様にメッセージをお願いします。はい、本当にたくさんのご来場ありがとうございます。明日明後日といいレースができるように頑張りますので、皆さん平日ですけど明日明後日もぜひ来て応援よろしくお願いします。はい、応援していただきましょう。それではカメラサインをお願いします。大変盛り上がっております。人気になってしまいますからね。はい、カメラサインの最後にはポーズを取っていただきたいと思います。可愛いニコちゃんマークも書いていただきました。爽やかなブルーでサインを書いていただいております。それではポーズお願いします。ハートマーク、森谷美穂選手でした。ありがとうございました。はい、ちょっと後ろの方の方、お顔が見えなかった方もおられますので、ちょっとしばらくの間お立ちいただいて、はい、しっかりお顔を見ていただきたいと思います。ありがとうございます。子どもさんからも声援が飛んでおります。さあそれではこちらで大きな拍手でお送りいただきたいと思います。名残惜しいですがお送りください。森谷美穂選手でした。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、たっぷりファンサービスがありました。2レース競争成績です。1着2番森谷美穂、2着6番岡崎康弘、3着4番の村岡健人。払い戻しはご覧の通りです。早いスリットで